皆さんこんにちは、デジマクッキングのチョーです。今日はニラ入りネギのグレープフを焼きを作ります。作り方はとても簡単です。お好みの具材をトッピングして楽しめます。中国ではこれは朝食によく食べられます。まずはニラをきれいに洗って根元の部分を切り落とします。万能ネギも洗ってから根元を切り落とします。万能ネギは半分に切って、ニラの切り口と揃えて、端から5ミリ幅の小口切りにします。切り終わったら大きいボウルに入れます。卵3つを割り入れてからよくかき混ぜます。次に中力粉を加えます。できれば目の細いふるいを使って、20センチぐらいの高さから空気をよく含まれるようにふるいます。残った粉は軽く押してふるいます。お箸で材料を混ぜ合わせながら水を少しずつ加えます。ダマにならないようによくかき混ぜます。水加減はお好みのとろみになるよう調整してください。水を入れすぎると形をなかなかきれいに整えないです。これを注意してください。最後にオイスターソース、塩とごま油を加えてよく混ぜ合わせたら生地の完成です。ここでお好きな野菜や干しエビなどを入れても美味しいです。火にかけて鍋を熱したら油を少し引きます。油を少し熱したら、キッチンペーパーで拭きながら内側全体に油をなじませます。生地を流し入れて、お玉で広げるように均一に薄く伸ばします。強めの弱火にかけて焼きます。豚肉を乗せて、ごまも少し散らします。焼き目がついたら裏返します。肉がある面は少し時間をかけて焼いてください。両面がきれいな焼き色がつくまで、2、3回ゆっくりひっくり返して焼けば完成です。出来上がったら食べやすいサイズに切ってお皿に盛り付けます。マヨネーズやお好きなソースをかけてお召し上がりください。塩が入ってますので、このまま食べても美味しいです。簡単だけど伝統的なおやつのようなポジションの存在です。もちもちの食感が個性になります。こちらはデジマクッキングです。次回もお楽しみに。